あなたがお金を全部出すのは当然よ。嫁なんだから。そんな都合のいい話なんて、あってたまるものか。お断りします。私はそうやって毅然とした態度で断った。するとある日、いきなり義妹が我が家にやってきた。どうして私たちを苦しめるのよ。私の名前はのぞみ、34歳の会社員だ。夫の正人とは結婚して4年になる。私たちの出会いは職場で、私たちは同期だった。お互いに励まし合い、仕事を頑張っていくうちに、距離が縮まっていき、私たちは仕事の後によく飲みに行くようになった。そして休日でもカフェに行ったり、遊びに行ったりするようになり、それから付き合うようになった。私たちは順調に交際を進めていき、2年ほど付き合ってから彼にプロポーズをされて結婚することに。結婚してからも、とても順調に私たちは仲を深め合っていた。私たちは結婚してからもお互いに働いていたので、家事は全部分担していた。彼は一人暮らしの期間が長かったので、家事全般を問題なくすることができた。だから料理も洗濯も掃除も手際よくすることができる。なんなら、料理なんかは私よりもレパートリーが多いと思う。夫が作るデミグラスソースのハンバーグは絶品で、私はよくリクエストして作ってもらっている。同期だから同い年で共通の話題も多く、趣味嗜好も合うので一緒にいてとても落ち着く。そんな風に幸せな夫婦生活を送り続けて、気がつけば4年という月日が流れていた。4年が経っても私たちはとても仲良しで、バランスの取れたいい生活を送っていると思う。共働きで収入も安定しているし、無駄に贅沢をしたり浪費をすることもなく、着実に貯金も積み立ててきた。夫婦として、いろんなところに遊びに出かけて観光もたくさんしてきたし、いろんな思い出も作った。唯一まだ叶えていない望みといえば、子供がなかなかできないことだ。私も夫もできれば、子供が欲しいと思っていた。だから早くから子作りを頑張っていたのだが、それでもできる気配が一向にない。なかなか妊娠しないことに焦りを感じていたこともあった。そんな時夫は、焦らなくていいよと私に優しく言ってくれた。そうやって、私の弱った心に寄り添ってくれる夫に、私は惚れ直した。この人となら、どんな辛いことがあっても乗り越えられるだろう。そんな風に感じた。しかしそんな絆の強い私たちでも、過去最高とも言える厄介な出来事がこの後起きた。きっかけは私と夫のとある計画からだった。そろそろお金もだいぶ溜まってきたし、前から話していたあの話を進めちゃう。もしかしてマイホームを建てる計画か？そう。結婚して4年も経ったし、そろそろいいかなって思うの。そんなに月日が経ってたか。確かにもう30代半ばに突入するし、そろそろ持ってもいいかもな。夫も賛成してくれたので、私たちはマイホームの一軒家を建てることにした。早速ハウスメーカーに行き、私たちはいろいろと下調べをした。キッチンだったり間取りだったり、それぞれの部屋だったり、細かい部分も自分たちで決めるので大変だがとても楽しかった。夫も私も理想の部屋のイメージがあり、お互いの意見を出し合って、二人がピタッとくるものを作り上げていけるように努めた。夫の意外な要望だったりを聞けて楽しいし、こうやって実際にハウスメーカーに来るだけで、イメージがどんどん膨らんでいく。この間取りはもうちょっとこうしたいね。確かにそうだね。あと、やっぱり庭はもう少し広くしたいよね。そうだな。でもそうなると、予算を少しオーバーしそうだな。私たちは次々と希望が出てきたので、気がつけば予算を超える勢いになっていた。どこかしら妥協しないとなと思っていたところ、私の親がこんな提案をしてきた。せっかく家を建てるんなら、自分たちが納得する家を建てないと。資金援助はいくらかしてあげるから、遠慮せずに理想通りの家にしなさい。本当にいいの？
ああ、のぞみとまさとくんのためならいくらでも出すよ。ありがとう、お父さん、お母さん。本当にありがとうございます。とっても嬉しいです。なんと、私の親が資金援助をしてくれるというのだ。そのため私たちの望みがすべて叶う理想の家を建てることができそうになった。そうしてマイホームの計画も一気に進み始めた。だいぶ理想に近づいてきたな。うん。この家が完成したら毎日が楽しくてワクワクしそう。計画が順調に進んでいくにつれて、私も夫もすごく気持ちが高まっていった。だがそんな中で、まさかの出来事が起きた。マサトたち、新しく家を建てるんですって。ああ、そうだよ母さん。なんか噂によると、結構いい家だそうじゃない。そんな高い家を建てて大丈夫なのか。それはお盆に義実家に行った時のこと。義両親が、やたらと私たちのマイホームを建てることについて聞いてきたのだ。ああ、大丈夫だよ。俺たちはそれなりに貯金があるし、それに今回はのぞみのご両親が資金援助をしてくれるんだ。へえ、そうなのね。とは言っても私たちの予算を超えた場合に、足りない分を援助してもらうっていうだけですよ。私は一応誤解のないように説明をしておいた。もし、義両親のプライドを傷つけるようなことがあったら、申し訳ないと思ったからだ。だが私が想像していたこととは、違う方向に話は展開していった。その後も、義両親は私たちが計画を進めているマイホームについて、根掘り葉掘り聞いてきた。ところで、間取りとかはどうするの？建設予定の家の間取りとか見てみたいわ。まあ、一応資料はあるから見てみる。ええ、ぜひ見せてちょうだい。夫は持ち運んでいるタブレットに入ったデータ資料を義両親に見せた。結構広い家じゃない。これは何階建てにする予定なんだ。2階建てだよ。子供が生まれた時のことを考えて、部屋数を多くしようと思って。なるほど。だから庭も広くしているのか。義両親は楽しそうに間取りを見ていた。確かに私も引っ越す予定がなくても、間取りとかを見るのは結構好きだ。そこに暮らした時のことを想像したりするのも楽しい。なんだか随分と話が進んでいるのね。ああ、もう俺たちの構想は固まっているからね。次にハウスメーカーに行くのはいつなの？再来週の土曜日だけど。そうなのね。もうそろそろ家を建て始めることになって、ワクワクしてるんじゃない？ああ、楽しみで仕方ないよ。義両親にそう言われ、私たちはまた新居のことを考えて気分が高まった。そして2週間後の土曜日、私と夫は予定通りにハウスメーカーに行ったのだが、なんとそこに義両親の姿があったのだ。なんで母さんたちがいるんだ？気になってきちゃったのよ。私たちもぜひ話を聞かせてくれ。私と夫は顔を見合わせた。まあでも話を一緒になって聞くくらいならいいかと、私たちは承諾した。義両親は楽しそうにハウスメーカーの営業の方の話を聞いていた。だが、いきなり話に割って入ってきた。ああ、そうだ、ここの間取りなんだが、1階の部屋数も増やしてここを和室にしてもらえないか。急にそんな要求をしだしたので、戸惑う私と夫。ちょっと、トウさんいきなり何を言い出すんだよ。いや、この前に間取りを見せてもらった時に気になってたんだよ。1階がちょっと物足りないなって。そして和室がないのはやっぱり日本らしくないってな。いやいや、これは俺たちの家なんだよ。トウさんたちの意見は聞いてないから。そんな言い方はないだろそうよ。親の言うことは聞いておくものよ。義両親は私たちの注意に耳を傾けず、好き勝手に自分たちの意見を押し付けてきた。1階はあくまでリビングとキッチンを広く使えるようにすることを第一としているので、
部屋を増やすこととかはしないですよ。私がそう説明すると、義両親はとんでもないことを言い出した。それじゃあ、私たちはどこで寝ればいいのよ。最初は義両親の言葉の意味がわからなかった。だが義両親は続けてこう言った。新しい家には私たちも住むんだから、もっと私たちの要望を聞いてくれてもいいだろう。ちょっと待ってください。母さんたち、何を言ってるんだよ。私たちは義両親の発言に激しく動揺した。同居なんてこと私たちは一言も言っていない。ハウスメーカーの営業さんも戸惑っていた。ご両親も住まわれる予定だったのでしょうか。でしたら2世帯住宅にする方法もございまして、いろいろとご提案できることもありますが。営業の方がそう言うと、義両親はすぐに、話を聞かせてくれ、と返事をした。さすがに、こんな状態じゃ話を進めることなんてできない。私と夫は、ちょっと出直してきますと伝えて、無理やり義両親を外に引っ張り出した。ちょっと母さんたち、どういうつもりだよ。同居なんて話、一切してないだろ。あら、あなたたち、あんな広い間取りの家に二人きりで住む予定なの？普通あれだけ広かったら、同居を視野に入れてると思うでしょ。勝手にそんな勘違いをしないでくれよ。俺たちは子供が生まれることを想定して、ああいう間取りで家を建てようとしてるんだよ。結婚してから4年も経っているのに、今更できるわけないでしょ。私たちは義母の発言に耳を疑った。もっと現実を見なさい。生まれてくるかわからない子供のためよりも、生きている両親への親孝行の方が大事でしょ。そうだぞ。それにユカだって戻ってくるんだ。ユカが。ユカとは夫の妹、つまり私にとっての義妹だ。義妹は早くに結婚して、子供が一人いる。その義妹がどうやら離婚をして、義実家に出戻りするらしいのだ。いやいや、そんなの聞いてないから。っていうかユカが子供を連れて戻ってくるからって、俺たちの新居に転がり込もうとしてるわけ。ユカに話をしたら、すごく興味を持ってたのよ。実家が新しくなるなら、子供も住みやすくていいかもって。さっきの営業さんも、2世帯住宅について提案しようとしてたじゃないか。だから1階を私たちとユカと孫が住んで、2階をマサトとのぞみさんが住めばいいだろう。まさにウィンウィンってやつね。どこがウィンウィンだ。私たちにとっては何のメリットもないだろう。私も夫も勝手な話をする義両親に呆れてしまった。ちょっと、ちゃんと一回話し合おう。夫はそう言って義両親を連れて義実家に向かった。私もついて行ったのだが、義実家に着くとそこには義妹と甥っ子がいた。おかえり。意外と早かったね。あれ？お兄ちゃんたちも来たんだ。じゃあ、話はうまくまとまった感じかな。私たちの姿を見るや否や、のんきにそんなことを言ってきた義妹。おい、ユカ、お前何を言ってるんだ。俺たちは同居なんてしないぞ。なんでよ。あれは俺とのぞみの家だ。お前や母さんたちが転がり込むために建てる家じゃない。夫は義実家の人たちに向かって、はっきりとそう言った。すると義妹は涙目になりながら、夫のことを睨みつけた。お兄ちゃん、変わっちゃったのね。きっとその女に洗脳されてるんだわ。義妹のいきなりのそのような発言に、私はびっくりしてしまった。昔は私たち家族のことを第一としてくれていたのに。お兄ちゃんは私や甥っ子のことなんかどうでもいいのね。そんなことは言ってないだろ。だったら同居をしないなんてこと、どうして言えるのよ。私は離婚してシングルマザーとして頑張っていかなきゃいけないのに。お兄ちゃんは助けてくれようとしないんだね。その女が私のことを嫌いだから。一体何なのだろうか。
私を悪者のようにして、夫を取り込もうとしているのか。夫も義妹がいろいろとおかしなことを言い出したので、まともな話し合いができないと思ったのだろう。ちょっと一回落ち着いてから話そうと言って、私と一緒に義実家を出た。帰りの車の中で夫は私に謝ってきた。本当にごめん。俺の親が迷惑をかけて。いいよ。まあ、ちょっとびっくりしたけど。本当に自分勝手なんだよな。でも絶対に俺はのぞみの味方だから安心して。わかった。ありがとう。一旦私たちは冷静になるために、マイホームの計画は中断することにした。だがそれから数日後、義実家の人たちがしつこく連絡を取ってきた。しかも、今度は私にたくさん電話をかけてくるのだ。仕事中にもかかわらず鬼電をしてくる義両親。私はさすがに集中できないと思い、仕事の合間に電話に出た。やっと出た。お母さん、やめてください。私、仕事中なんですよ。女のあんたは、どうせ大した仕事なんてしてないでしょ。そんなことよりも、姑である私の電話にさっさと出なさいよ。どうしてそんな自分勝手なことが言えるのだろうか。一体何の用ですか？ため息をつきながら私はそう返す。新居のことに決まってるでしょ。どうせ、あなたがマサトに変なこと吹き込んでるんでしょ。私たちが一緒に暮らすのを、あなたが邪魔してるんでしょ。何を言ってるんですか？夫も言ってましたけど、あの家は私たち二人で話し合って構想した理想の家なんです。お母さんたちが移り住んでくることなんて、もともと想定していないんですよ。そんなの知らないわよ。私たち家族の危機なの。今住んでいる部屋はだいぶ古くなっていて、そんな中で孫と娘が戻ってくるんだもの。新しい家に住んだ方がいいでしょ。お母さん。そもそもこの家の建設費用を出すのは私たちなんですよ。それなのに無理やり転がり込んでこようとするなんて、虫が良すぎませんか？それともお母さんたちは建設費用だったり、毎月家にちゃんとお金を入れてくれるんですか？私がそう言うと、義母は声を荒げた。はあ、何を言ってるのよ。あなたがお金を全部出すのは当然よ。嫁なんだから。そんな都合のいい話なんて、あってたまるものか。お断りします。とにかく、もう私たちには関わらないでください。私はそうやって毅然とした態度で断った。お昼休憩中に、私は夫に電話のことを話した。夫は呆れ返っていて、もう全部無視しようと言って、私に義実家の人たちの連絡先を着信拒否するように勧めた。確かにこれ以上相手をすると疲れる。義実家の人たちのせいですっかりマイホームへの気持ちも下がってしまったし、今は一旦気持ち的にも落ち着きたい。そうやって私と夫は義実家と距離を置いて、いつもの日常を過ごした。するとある日、いきなり義妹が我が家にやってきた。着信拒否をしてから、だいたい10日ほどが経った頃だと思う。私と夫が玄関を開けると、そこには涙で目を晴らした義妹の姿があった。義妹は私たちを見るとすぐに大声でこう叫んだ。どうして私たちを苦しめるのよ。お兄ちゃん、ひどすぎるわ。そんな最低な人だとは思わなかった。私たち家族のことなんて本当にどうでもいいのね。日曜のお昼に玄関前で大声を出す義妹。夫は近所迷惑になると思い、慌てて家に入れようとした。確かにここはアパートだし、こんなに大声で叫んでいたら隣の部屋の人にだいぶ迷惑だろう。だが私は夫を止めた。家に入れなくていいわよ。でもこのままじゃ。私に任せて。ゆかちゃん、後ろの男の人は誰？義妹が驚きながら後ろを振り返る。その隙に、
私はドアを閉めてチェーンをかけた。あ、ちょっと。何してんのよ。家の中に入れなさいよ。嫌よ。どうせあなたは同居を認めるまで帰らないとか言うんでしょ。当たり前でしょ。私たちにはあの家に住む権利があるんだから。そんなのないわよ。あの家は私と夫の家なんだから。わかったわ。じゃあこのまま大声で叫んで近所迷惑になってやる。さっさと入れろよ。このクソババア。そう言ってガンガンと玄関を蹴る義妹。私は玄関近くで義妹に聞こえるようにこう言った。あ、もしもし警察ですか？今、ちょっと不審者がいまして、家の玄関をガンガン蹴りながら叫んでるんですよ。すぐに来て助けてもらえないでしょうか。私がそうやって言うと、義妹が静かになった。ちょっと。まさか警察を呼んだんじゃないでしょうね。さあ、どうかしらね。私が嘘をついているのかついていないのかどっちでしょう。はあ、ふざけんじゃないわよ。いや、あんたにそんな度胸はないわね。どうせはったりでしょ。このまま大声を出して、あなたたちがこのアパートに住めなくしてやるわ。それが嫌だったら、私たちとの同居を認めなさい。そうやって私たちを脅してくる義妹。私はそんな義妹の脅しを無視した。するとまたもガンガンと玄関を蹴り出した。いい加減にしてよ。さっさと中に入れろ。このクソババア。義妹のありえない行動に、夫が拳を握りしめながら玄関のドアを開けようとする。だが私はそれを止めて、ぐっと耐えるように我慢してもらった。すると、何やら義妹が叫ぶ声が聞こえてきた。ちょっと何よ。いや、何するのよ。私はお兄ちゃんの家に来ただけよ。不審者じゃない。どうやら警察が義妹を押さえつけたようだ。ちょうど義妹が暴れていたところだったから、現行犯逮捕といったところだろう。警察がインターホンを押して、義妹を捕らえたことを報告してくれた。義妹はそのまま警察署に連れて行かれた。私たちは署について行ったが、義妹をかばうことはしなかった。家の玄関は何度も蹴られてへこんでしまっていたので、器物破損として被害届を出した。義妹は義両親が引き取り、罰金も義両親が代わりに支払った。義妹はまさか本当に私が警察を呼んだとは思っていなかったようで、逮捕されたことが相当ショックだったようだ。現在は生気を失ったように、義実家で引きこもっているそうだ。そのため子育てなんてできる状態じゃないので、親権は元旦那さんの元に渡ったらしい。もともと旦那さんの方が子供を引き取りたかったそうなのだが、義妹は養育費が欲しいがために無理やり引き取っていたらしい。子供が大事なんじゃなくて、金が欲しかっただけの義妹の元から、可愛い甥っ子が離れることができてよかったと思う。そして今回のことを受けて、私と夫は完全に義実家と縁を切った。義妹が暴れたことや、義両親が無理やり同居を迫ってきたことは、夫がご近所さんに全部話して回った。そのため義実家の人たちは完全に孤立し、誰からも避けられているらしい。しかも義実家は、義父が義祖父から相続した家でかなり古かったので、至るところがダメになっていて修繕費だけで相当の額になっているらしい。そんな中で、引きこもりになった義妹を養わなければならず、貧しい生活を強いられているらしい。まあ、すべて自業自得なので同情はしない。一方、私と夫は家は購入しなかったが、賃貸の少し条件のいいマンションの部屋に引っ越した。マイホームは、もっと時間が経ってから建てようということになった。現在は新しい部屋で、夫と夫婦仲良く幸せな日々を送っている。これからも夫となら、きっと毎日楽しい日々を過ごせることだろう。ご視聴いただきありがとうございます。本日の物語はいかがでしたか？
チャンネル登録よろしくお願いいたします。では、次の物語でお会いしましょう。やっぱり長男って一番得するよな。お父さん、家にある金は置いてってくださいね。そしてジジイの世話はあんたがしなさい。兄夫婦は遺言書を見てニヤニヤしながらそのように言った。そんな、今までのことを考えれば母がそうするのは分かってはいたが、まさかこの土地まで兄夫婦に渡してしまうなんて。私が絶望していると、父は私にしか聞こえない声でボソッと言った。心配するな。俺はこの日のために準備をしていたんだ。私の名前はのぞみ、30歳の会社員だ。私の家の家族構成は父、母、そして双子の兄のマサと、私の4人家族だ。一軒家に住む幸せそうな家族と傍からは見られていたかもしれないが、決してそうではなかった。この家の権力を握っていたのは母で、そして母から溺愛されていた兄は好き勝手にやっていた。いつも面倒事を押し付けられるのは父の役目で、私は母から適当に扱われていた。母の兄への溺愛っぷりは凄まじいもので、私との扱いの差は本当にひどかった。まず兄が望むものは何でも買い与えていた。一方で私には我慢しなさいの一言で済まされて、私は女の子なのに他の女の子のように可愛い服を買ってもらえなかった。そのためいつも兄のお下がりで男っぽい格好ばかり。小学生の頃はよく男の子と間違えられたものだ。兄は好きな漫画やゲームは買ってもらえているのに、私にはこれで時間を潰しなさいと半額セールのシールが貼られた難しそうな問題集を渡す母。学年が一つ上の人用の問題集なので、私には解けるはずもない。だからほとんど何も買い与えてもらっていないのと同じようなものだ。そんな私を不憫に思った父は、私でもわかりやすいように問題集を開きながら一生懸命に勉強を教えてくれた。当時は母に対して恨みしかなかったが、この点に関しては感謝してもいいと思う。母が意地悪に私にこの問題集を買い与えたおかげで、私は成績がどんどん伸びていって、その後有名な進学校へと進んで大手企業に就職することができたのだから。そして父と一緒に過ごす時間が自然と増えたのも嬉しかった。父は母の父親の会社で働いていた。父がなぜ母と結婚したのかというと、とても仕事ができたことと、自身の両親に売られたからだ。父は父で両親から愛されず悲しい人生を送っていた。親は酒やギャンブルに夢中のような人で、いつも貧乏で父も自分の親から何か買い与えてもらった記憶はないそうだ。だから毎日穴が開くほどに教科書を読んで時間を潰していたらしい。すると勉強がとてもできるようになり、常に学年トップで高校も大学も奨学金が出て無償で通えたそうだ。そうして無事に企業に就職することができ、それから一生懸命に働いていたところ、どんどん結果を残し、期待の新人として社長の目に留まったようだ。そして社長、つまり私の母方の祖父から婿養子になって、娘と結婚しないかと誘われたのだそう。当時、父には恋人がいて結婚も考えていたので断ろうと思っていたのだが、社長は先回りして外堀を埋めてきていた。父の親が作った借金を肩代わりすると、父の親に約束したのだ。父の親はその話に飛びつき、父に婿養子になって結婚しろと命じた。しかも婿養子にならなければ、会社をクビになるという条件までつけられてしまった。父は泣く泣く恋人と別れて、母と結婚することになった。だがこれは跡継ぎを産むための祖父の計画に過ぎなかった。父は自分は次期社長になるのだろうと思い、必死で仕事を頑張っていたそうだ。しかし、母が双子を産み、男の子が生まれると祖父は、この子を将来社長とする。君はこの子が大学を出て卒業した時にしっかりと仕事を教えてやってくれ。と父に言ったそうだ。この時、自分を社長にする予定は一切ないのだなと悟ったらしい。
そして母も父のことは軽く扱っていた。きっと息子を産むための道具にしか過ぎないと思っていたのだろう。また父は帰る場所もなく、母の言うことを聞くしかない。だから都合のいい奴隷のような感覚だろうか。このように私の家は母が権力を持ち、父はそれに従うという構図だった。それでも父は子供たちには罪はないとして、私と兄を可愛がってくれていた。しかし母と違って父は平等に私たちに接していたので、母から溺愛されている兄はそれが気に食わなかったようだ。だんだんと兄は父を避けるようになり、母とばかり接するようになった。そして母と一緒になって父にきつい言葉を投げかけるようになっていた。兄は典型的なボンボンの子って感じで、わがままで生意気で人生ちょろいと思っているようなタイプに成長。学校でもヒエラルキーのトップに位置し、自分が気に食わない子にはひどいことをしていた。私はそんな兄が大嫌いだったし、そんな兄に媚びを売ったり色目を使う一部の同級生も嫌いだった。だから中学までは本当に学校が好きじゃなかった。みんな兄の機嫌をとっていたし、双子の妹である私にもすり寄ろうとしてくる人もいたからだ。高校からは私は兄と違う学校に通えることになったので、本当に良かったと思う。実際、今でも交流がある仲のいい友達は高校と大学の友達がほとんどだ。それに家でも父がいなかったら本当に居場所がなくて辛かったと思う。私は大学を卒業して就職をすると、すぐに家を出た。父からも早く出て自由になった方がいいと言われていたからだ。兄は母から溺愛されていたので、家を出ることはしなかった。そして大学を卒業してからは、祖父の会社に入社した。祖父の言う通りに父は兄の教育係を命じられ、兄に仕事を教えていたそうだ。父とは私が一人暮らしを始めてからも定期的に連絡を取ってはいたが、兄は父のことを舐めきっていて全く教えた通りにやらないそうで、父は手を焼いていたそうだ。父は私とこうして連絡を取ったり、たまに食事に行ったりするのが一番の癒しだと言っていた。私には母と兄のことや祖父の会社のことはどうにもできないので、一緒に食事をすることで、少しでも父が楽になってくれるなら安いものだと思って、なるべく都合を合わせて会うようにしていた。それから私が会社員として忙しく働いているうちに、あっという間に時が過ぎていった。その間に私は素敵な人と出会い、2年の交際を経て結婚。夫のアキラはいつも私に優しくて大事にしてくれる。だがこの結婚も何も問題がなかったわけではない。父は私の結婚を祝福してくれたのだが、母と兄、そして祖父は違った。そんなどこの馬の骨ともわからないようなやつと結婚するなら、私たちは結婚式には参加しない、家族だと思われるのが恥ずかしいからと言って、両家の顔合わせも結婚式も参加しなかったのだ。これには私も父もとことん呆れてしまった。幸い、事情を包み隠さず伝えると、アキラとアキラのご家族は理解を示してくれてむしろ同情してくれた。こうして私はアキラと結婚し、夫婦としての生活をスタートさせた。それからは幸せな結婚生活を送っていた。父とも定期的に連絡を取っていたし、私たち夫婦と父と3人でご飯に行ったりもしている。兄はというと、祖父が亡くなったことをきっかけに会社の社長となった。だが現在は名ばかりの社長らしく、会社運営自体は父が中心となって役員たちがやっているそうだ。そして兄は結婚もしたのだが、私たち夫婦は式には呼ばれなかった。まあ、私も兄の結婚式なんか参加したくなかったので、それは構わないのだが、兄夫婦は結婚後、母の強い願いで実家で同居をしているそうだ。父曰く兄嫁もなかなかわがままな人で、まるで母が2人いるんじゃないかってくらいにめんどくさいらしい。そんな中、母は足腰を悪くしてしまい、介護が必要なほどにまで弱ってしまったそうだ。しかもそれについて連絡をしてきたのは兄だった。
私に連絡をしてくるというのは何か面倒を押し付けるつもりなのだろう。案の定、兄は母の介護をしろと私に要求してきた。兄嫁には負担をかけたくないし、自分は会社の運営があるから無理だとのこと。私はそれなら施設に預けるかヘルパーさんを雇えばいいと言ったが、それは母が拒否しているとのこと。兄曰く、父は介護自体はできるが料理とかはできないため、それだけでもお前がやりに来いと私に命じてきたのだ。私はそんなことする義理はないと言ってやりたがったが、私が放っておくと父に全ての負担がのしかかることは目に見えていた。父は私のことを子供の頃から大事にしてくれて愛情を注いでくれた。そんな父が困ることが明らかな状態で何もしないのはダメだと思った。わかったわ。私がお父さんの手伝いをするわ。こうして私は毎日実家に通って晩ご飯を作ることになった。そこで初めて兄嫁と会ったのだが、なんというか兄と同じような雰囲気を感じた。人を見下してプライドがものすごく高いわがままという感じ。実際、初対面の私に向かって貧乏くさい顔してるわね、と言ってきたほどだ。私は一瞬にして兄嫁が嫌いになったが、私が来ているのは父のためなので過剰に反応しないことにした。実家での夕食作りは想像以上に大変だった。兄夫婦と母の3人は言葉の暴力がひどい人たちなので、調理中もワーワーとうるさいし、食卓に出してもまずそうとか、こんなの金持ちの私たちには合わない庶民の飯でしょ、とかぐちぐち文句を言ってくる。父が私をかばう発言をしても母が制圧してしまう。足腰は悪くても口と頭は普通に動くようだ。っていうか父が介護をしてくれているのに、母はどうしてそんなことが言えるのだろうか。父はあまりにも3人が私に対して悪口を言ってくるので、いつからか料理を作ったらさっさと帰っていいと言ってくれた。皿によそうくらいはできるから、食卓に3人が集まる前に帰っていいと。そのおかげで3人の小言を聞く数が減って、だいぶストレスは軽減された。だが毎日来るのは本当に大変だった。夫は気を使って私が終わる頃に車で実家まで迎えに来てくれた。自分も仕事後で疲れているのに、優しく気遣ってくれて本当に助かる。夫には感謝してもしきれない。そうしてそんな大変な日々を続けて1年が経った。ある日、私が仕事後にまたいつものように実家に向かおうとすると、父から電話が来た。なんと母が倒れたとのこと。私は慌てて病院に行ったのだが、母は病院に運ばれてそのまま息を引き取ってしまったとのこと。死因は心筋梗塞が発症したことだそうだ。それからすぐに母の葬儀が行われた。葬儀は兄夫婦がすべて取り仕切った。だが私はこれには不服だった。というのも兄夫婦は母が病院に運ばれたというのに、病院を訪ねてこなかったのだ。父は兄に何度も連絡をしていたが、今は高級レストランで食事中だから行けないと言われたらしい。そして母が亡くなったことを報告しても、疲れてもう寝たいから家に帰る。葬儀の手配は父さんに頼むよ、と言って電話を切ったそうだ。この話を聞いたとき、本当に兄夫婦は性根が腐っているなと思った。異常だったとはいえ、母は兄を溺愛して大事にしていた。それなのに恩を返そうともせずにこんな扱いをするなんて人として最低だと思う。しかも公の場となる葬儀では、あたかも自分が全て準備したかのように取り仕切っている。こんな人にだけは絶対になりたくないと私は兄を見て強く思った。そして葬儀が終わった後、兄夫婦は私と父を呼び出した。何よ、話って。私はさっさと帰りたかったので、冷たくそう聞いた。母さんが遺言を残してるんだ。え、まさか突然亡くなった母がそんなものを用意しているとは。もしかしたら介護が必要になった時点で書き残したのかもしれないな。私がそんなことを考えていると、インターホンが鳴り、弁護士の方がやってきた。
そして弁護士の方が遺言書を開いて読み上げる。内容はこうだ。すべての遺産を息子の正人に相続する。貯金も土地もすべて正人のものだ。弁護士が読み終えると兄夫婦は大はしゃぎで喜んでいた。やっぱり長男って一番得するよな。お父さん、家にある金は置いてってくださいね。そしてジジイの世話はあんたがしなさい。兄夫婦は遺言書を見てニヤニヤしながらそのように言った。母は生前は兄を溺愛していたから、自分の財産をすべて渡すことに決めていたのだろう。そんな、今までのことを考えれば母がそうするのは分かってはいたが、まさかこの土地まで兄夫婦に渡してしまうなんて。せめてずっと母の一族のために尽くしてきた父のために、この家くらいは残してあげてほしかった。私が絶望していると、父は私にしか聞こえない声でボソッと言った。心配するな。俺はこの日のために準備をしていたんだ。準備と聞いて一体何の準備だろうと思った。だが父は自信に満ち溢れた表情をしている。あの父がそのように言っているのだから私は父の言葉を信じようと思った。とりあえず私は父を連れて家に帰り、後日弁護士を通して遺留分を請求した。兄は土地を相続して自分の名義にすると、すぐに家を取り壊した。どうやらそこに新しく広くて綺麗な新築の家を建てるらしい。私と夫は相談して父に同居しないかと持ちかけた。だが父は、いやいやまだ子供たちの世話にはならないよ、と言って、会社の近くのマンションを借りて一人で住み始めた。それから1ヶ月ほどが経ったのだが、事態は急変した。まず兄がいきなり会社で社長を解任されたのだ。私はびっくりして父に連絡を取り、急遽会うことにした。父に詳しく話を聞くと父はニヤッと笑いながら説明をしてくれた。父はずっと母と兄に虐げられる状況を我慢していたわけではなかったらしい。父は祖父や兄に気づかれないように、少しずつ会社の役員の人たちを自分の味方につけていたそうだ。もともと父はとても優秀だったので、父の言葉や計画に役員たちも心を惹かれていき、協力すると言ってくれたらしい。そして着々と兄を追い出す準備を始めていたとのこと。母が突然亡くなったことはびっくりしたそうだが、それでも計画は順調に進み、役員会議で兄を解任し、自分が新しく社長となって兄をクビにしたそうだ。納得がいかない兄は反発したようだが、父は今まで兄が会社の金を横領していたり、何でもかんでも経費に落としていたことを証拠を用意して示して、兄を黙らせた。結果的に兄は逮捕され、相当な額の保釈金を支払うことになったようだ。しかも仕事もない上に、家は更地にしたばかり。二人とも金遣いの荒かった兄夫婦は、家を建てる貯金すらなくむしろ借金がある状態。さらには土地の相続税や固定資産税もかかるので、安いアパートに住んでも毎月かなりのお金が取られてしまい、まともな生活が送れない状況となってしまった。現在は夫婦でフルタイムでアルバイトをして、極貧生活を送っているそうだ。一方、父が新社長となった会社は、社内の雰囲気もクリーンな状態となり、少しずつ評価も上がっていっているそうだ。そして父は私の夫に将来的に後継ぎになってほしいとお願いし、夫もそれを了承して社長を引き継ぐために一生懸命に働いている。最終的に真面目に生きてきた父が報われて本当に良かった。これからも私は父と夫を大事にしながら、家族仲良く楽しく生きていこうと思う。ご視聴いただきありがとうございます。本日の物語はいかがでしたか？チャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の物語でお会いしましょう。